皆さんこんにちは。今年最後の CFC スタイル、今回はみんなお待ちかねあのゲームの最新映像をドドーンとまとめて大公開。まずコンシューマーゲームではロックマンシリーズ最新作ロックマンバトル&チェイス、そして超話題作バイオハザード2、アーケードゲームからはポリゴンになってよりリアルになったストリートファイター EX、 ついにそのベールを脱ぐストリートファイター3ニュージェネレーション、そして近未来を想定した横スクロールサイバーアクションバトルサーキットと注目のゲーム続出です。コンシューマーゲームズ、ロックマンはみんなの応援のおかげで今年の12月17日から10年目に入りました。そこでカプコンではロックマンテンスアニバーサリーと銘打った10周年記念のキャンペーンをこれから1年を通して行っていきます。まずその第1弾ソフトとしてプレイステーションセガサターン用にロックマン8を発売、また今後各種イベントやキャンペーンを随時行っていく予定です。詳しい内容についてはこの CFC スタイルでも定期的に情報提供していきますので期待して待っててくださいね。そしてロックマンテンスアニバーサリー記念ソフト第2弾がロックマンバトル&チェイス。カプコンが誇る人気シリーズ、あのロックマンがレーシングゲームに登場だ。過去にロックマンと死闘を繰り広げてきた歴代ボスキャラたちを相手に派手なカーチェイスを繰り広げるぞ。ショットあり、フラッシュあり、そして爆破あり、ルール無用のサーキットに今再び戦いの嵐が吹き荒れる。果たして生死をかけたこのレースを制するのは誰か。プレイステーション用ソフトロックマンバトル&チェイス、さあ今年もロボットカーレースの季節がやってきた。勝つためには何をしてもいいという大胆なレースに今年はなんと我らがロックマンが出場。愛車はもちろんラッシュだ。ロックマンの持つ個性的な特殊能力を生かし敵を攻撃したり罠に落とし入れたりと、これまでにはなかったレーシングバトルを楽しんでくれたまえ。もちろんロックマン以外のキャラでレースに参加することもできるぞ。特殊能力は各キャラ2種類ずつ持っていて、通常押しや羽打ちなどでも使い分けることができるんだ。また高低差のある3次元的な立体コースにはジャンプ台や加速機といった仕掛け、ネットールなどの雑魚敵も盛りだくさん。さらに雑魚敵を倒していくと逆転アイテムが手に入り、一発逆転を決めたスリリングなレース展開が味わえる。そしてレースに勝てば敵の持つパーツを奪いパワーアップできるパーツ交換システムを採用。自分だけのオリジナルカーをセットアップし最強のマシンを作り上げてくれ。さらにこのゲームをよりヒートアップさせるのがバーサスモードでの対戦プレイだ。友達同士で迫力あるバトルが楽しめるぞ。ロックマンシリーズの名キャラクターたちが今度は舞台をサーキットに移し、未だかつてないスピードバトルに挑む。特殊武器を搭載した自慢のオリジナルカーを駆使してルール無用のバトルレースを勝ち残れ。プレイステーション用ソフトロックマンバトル&チェイス。
Charity. ではここで年末年始に発売のタイトルをまとめて紹介しましょう。超感覚格闘ゲームプレイステーションに登場。てめえじゃ役不足だよ。スター・グラディエイター。カプコン。リュウニー、もう一度会いたい。全ての格闘がここに集結する。格闘原点ストリートファイター02登場。正義は勝つなんてね。カプコン。謎のロボットデュウをめぐる新たなる戦い。シリーズ最新作、ついにプレイステーションとセガサタンから登場。ロックマン8メタルヒーローズ。カプコン。ここでカプコンフレンドリークラブより会員の皆さんにお知らせです。カプコンフレンドリークラブでは97年度の会員更新手続きを開始しました。今回更新してくれた会員の方には CFC オリジナルクロックをなんと全員にプレゼント。このビデオに同封の払い込み用紙で97年2月28日までに手続きをしてくださいね。そして同じく97年度の新規入会受付も始まりましたので、お友達にも教えてあげてね。詳しい内容についてはロックマン8の中に入っているチラシを見るか、カプコンフレンドリークラブ事務局までお問い合わせください。またインターネットのカプコンホームページでも入会のご案内をしていますので見てくださいね。アーケードゲーム。前の拳が語っている。やっぱり勝つのはこの俺だ。リニングだ。
座って見えるぜ。レバーキャラ大社、ヒーローは私だ。今度は誰と戦おうかしら。バレ、奥義を得たり。Introduction for the new video.プレゼント1、スーパーバトルファイター 2X トントン相撲セットを20名に。プレゼント2、プレイステーション版スーパーバトルファイター 2X のポスターを10名に。プレゼント3、セガサターン版スーパーバトルファイター 2X のポスターを10名に。プレゼント4、プレイステーション新作ソフトカレンダーを20名に。プレゼント5、ピノキオ、ドナルドダックのマウイマラードのポストカード&カレンダーを20名に。プレ
レゼント6 X メン VS ストリートファイターのポスターを5名に。プレゼント7ウォーザードのポスターを5名に。プレゼント8ストリートファイター EX のポスターを5名に。プレゼント9ストリートファイター EX のシークレットファイルを5名に。プレゼント10ロックマン8オープニングテーマ曲ガネーシアが歌うエレクトリカルコミュニケーションのシングル CD を10名に。今回は全10点なんと合計110名の方にプレゼント。完成ハガキに会員番号、お名前、欲しいプレゼント番号を書いてカプコンフレンドリークラブまで送ってください。締め切りは97年1月11日到着分まで有効です。そしてビデオボリューム2のプレゼントはご覧の方々が当選者と決まりました。おめでとう。いかがでしたか？ CFC スタイルビデオボリューム3、今回はファン待望のストリートファイターシリーズの新作やバイオハザード2などを中心に、この冬から春にかけて登場するカプコンの最強ラインナップの数々をまとめて紹介しました。最後は10年目に突入したロックマンの歴史をゲーム画面で振り返りながらお別れです。次回もカプコンゲームの最新情報やCFC スタイルならではの企画で会員の皆さんに喜んでもらえるビデオをお届けしますので、楽しみに待っててね。それでは皆さん、良いお年を。